こんにちは、アンティークコインプラネットです。コインマニアの店主が自分でも欲しいと思えるコインしか売らないをモットーに、本当に価値のあるアンティークコインを販売紹介しております。ホームページ、インスタグラム、ツイッター、LINEなどもやっております。概要欄にリンクを貼っておりますので、ぜひ一度覗いていただけると嬉しいです。一緒にアンティークコインの世界にどっぷり使っていきましょう。本日は珍しいメダルのご紹介です。1912年、グレートブリテン、アイルランド、エリザベス1世トリニティカレッジ金メダル、 PCGS SP64 になります。直径 39.5mm、重量 30.1g のゴールドメダルです。同年度 PCGS 鑑定枚数は3枚のみ、 SP64 は純最高鑑定品になります。トリニティカレッジとは、1592年にエリザベス1世によって設立された古代大学の一つで、現在もダブリン大学トリニティカレッジとしてアイルランドに存在している超名門大学です。オスカー・ワイルド、ジョナサン・スウィフト、ノーベル物理学賞のアーネスト・ウォルトンなどを輩出しました。こちらのメダルは1850年頃から各研究分野で素晴らしい業績を残した人物に贈られたメダルです。表面には大学創生者であるエリザベス1世の王室衣装をまとった肖像画、裏面にはトリニティカレッジの紋章が描かれております。表面のエリザベス女王の肖像のデザインが秀逸で、たまに市場に出てきますが、そのデザインの良さから一瞬で売り切れてしまうメダルです。エリザベス女王のコイン、メダルはとにかくとてつもなく人気があり、なかなか手が出せなくなってきました。そんな中、こちらの大型メダルはまだまだ安いです。メダルはコインと比較すると価格が安く、狙い目になります。特にこういった発行元がしっかり分かっているメダルはおすすめできます。今のうちに仕込んでおけばとても良い買い物になると思います。